生きていて少ししんどい時期もあったりしたので、自分だって必要なのかなとか、明日なんて意味あるのかなとか、そんなことを思い出ていた時期もありました。でもこうやって音楽をやるようになって、私は本当に今すごく幸せで、生きていてよかったなって思います。なのでもしちょっとしんどいなとか苦しいなってことがあっても、ずっと先なんて見なくてもいいから、あと一日、あと一日、明日だけ、明日だけ、とりあえずこれを頑張ろう、そういうふうに一日一日つないでいけば、必ず何か変わる日が来ます。私はそれを見守って知ったので、はい、そういうふうに歌を歌って、人にもっとも思うし、一人でも多く、生きていくことで何か変わっていけるから、一人でも多くの人に、みんなで幸せになりましょう。まとまった、みんなで幸せになりましょう。諦めないで幸せになりましょう。今の苦しみも大事な自分の宝物になる日が来ます。明日の私を作るのは、本当にありがとうございました。渡せないあなたが
つだけ明日を越えよう。繰り返し続けたらこんなところにいました。生きてるあなたと出会いました。冷たい雨に打たれてもありがとうございました。